皆さんこんにちは。まだジュースいっぱい飲んでんのか。体に悪いぞ。ちょっとぐらいね、飲むぐらいやったらいいんやけどね、めっちゃ飲んでる人とかいるやないですか。ほんまにやめといた方がいいで。俺今からおもろいの見せたくわ。絶対ドン引きするで。だから最後まで見てや。では早速こちらのイロハスの桃、こちらを使って実験していきたいと思います。では行きたいと思います。イロハスの桃入れました。検証していきたいと思います。説明しよう。体内の、我々の体の半分以上って水分でできてるんですよ。水分は血液やリンパ液、汗、唾液、涙などの体液となって体の中で重要な働きしてんねんけど、暑い場所とか湿度の高い場所で運動とか作業してたら、水分や電解質、特に塩分かな、大量の汗で減ってまうねんや。同じく下痢ピーや嘔吐、発熱による発汗とかも体内の水分や電解質のバランスが崩れてもうて体調悪なっていくねんや。これが熱中症とか脱水症状になる原因の一つです。冬場であろうとやっぱこまめな水分補給は必要なんですよ。最近とかやったらね、経口補水液 OS1 とかあるじゃないですか。あれが水分と塩分、糖分が一緒に入ってておすすめなんですよ。水分の説明はさっきしたからいいんですけど、塩分、汗には水分だけじゃなくて塩分も飛んでってるんですよ。体液の塩分濃度を取り戻すためにはやっぱり塩分が必要です。また糖分、これも実は必要であって、腸へ水を運んでって水分が吸収されやすくなんねん。だから糖分も本来取らないといけないもんです。ただ高血圧や腎臓病とか糖尿病の人ですね、疾患を持っている方は必ず病院とかで食事指導を受けている方はかかりつけ相談医に相談するなりしてください。もうちょっとしたらね、おもろいことになるからもうちょっと我慢してみてください。ぜひお願いします。個人的にめっちゃ嬉しいことがありまして、やっとネット回線つながったんですよ。これで心置きなく楽しめます。ネット生活がなんか沸騰してるお湯見てるとゆで卵食いたなるんはなんでやろな、俺だけかな。そうそう、もうちょっとしたらね、急にこの水分飛んでくからね、見といて、おもろいから、ほんまにびっくりするからマジで見といて。これであなたの考えも変わるかもしれませんよ。いや、このお湯見てるとネットコマーシャルを思い出しますね。めっちゃ熱そうやったけどな。水分がだいぶ沸騰して蒸発してきました。ほんまにあとちょっとだけ我慢して、ほんまにもう言うてるうちにおもろいの見れるから。これはやばい、これはあかん。見てください。イロハスの桃を沸騰させたらなんかべっこうみみたいになりましたよ。これ大丈夫なんすかね。これはすごい。ほら、これ要はこれ焦げてて、砂糖がね焦げててこの色に変色したんですよ。要はこれ全部砂糖の塊なんですよ。ほら、すごいでしょ、これ。これは、グロい。グロい。ちょっと、お皿に入れてみましょうか。これは、グロい。これはあかん。これはあかん。これはあかん。で、さっきね、火事ですで、警報器鳴ったんですよ。焦げ臭くてね。見て。これあかんやろ。いやー、これはあかん。っていうことで、糖分は取りすぎないようにご注意ください。ご視聴いただきまして誠にありがとうございました。